はい、では高齢者体操 TV やっていきたいと思います。はい、お願いします。お願いします。岩田でございます。はい、山下でございます。よろしくお願いいたします。今日はキューピーさんのスタジオで行っております。はい、行ってます。ありがとうございます。で、今日はですね、テーマは最近ですね、ご高齢の方でトレーニングとか体操に興味を持ってやってらっしゃる方がたくさんいるんですよ。ありがたいですね。ありがたいですよ。で、そういった時にですね、まあ、例えば私なんかもお話しするんですけども、これってこれに効果あるのとかっていう、要は、まあ、知識的な質問がたくさんあるので、今日は筋トレについてですね、はいはい、やっていきたいと思います。で、どんな筋トレしたらいいんですかっていうところで、はい、例えばですかね、お腹の筋トレをしたいっていうお客様がいて、はいはい、で、腹筋をやってる方もいれば、うん、ね、クランチとかやってる方もいれば、うん、プランクというね、こういうのをやってます、うん、はい、これ、どっちが効きますかっていう質問があるんです。ここが、分かってない人が多い。そうですね、はい、なので、逆にここをちゃんと伝えてあげればですね、皆さんきっと、あ、これはこれに効果があるんだなっていうのが、今日掴んでいただけるかなと思いますので、やっていきたいと思います。はい、はい、じゃあ、筋活動、はい、やっていくんですけども、はい、大きく分けてまず筋肉の動きです。3つ、はい、ありますね、はい、1つ目は、アイソトニックトレーニング。はい、はい、アイソトニック、はい、頭頂性筋活動。はい、そうですね、そうです、はい、次に2つ目、アイソメトリックストレーニング。これは等尺性、はい、アイソメトリックですね。アイソメトリックトレーニング、はい、で3つ目は、アイソキネティックトレーニング。等速性ってやつですね。はい、で、一個ずついきましょうか。はい、はい、アイソトニックトレーニングの方は2つ使い方があります。これ、いわゆるですね、通常のウエイトトレーニングでやるようなこういう、ね、筋肉を、伸び縮みさせるようなトレーニングなんですけども、はい、筋肉が縮みながら、ね、使ってる筋トレをコンセントリック、はい、そうです、コンセントリックコントラクションです。で、伸ばされながら使っているトレーニングをエキセントリックコントラクションと言います。で、ここでどちらが、より効率よく筋トレになるかというと、エキセントリックの方がやっぱりこうグワッと負けてくるので、筋トレの方が筋破壊、筋損傷ですね、起こしやすいと言われています。はい、なので、腕相撲をやってね、勝った日はいいんですけど、負けた次の日はえらい痛いと。そうですね、筋肉痛がめちゃくちゃくるというのがね、あると思います、はい、これが、その原理原則になります。はい、なので、こういった伸ばしたり縮めたりっていうトレーニングは結構効率的に筋トレができるということで、皆さんこうボディービルダーの、ね、人たちも、たくさん使われている方が多いんじゃないかと思います。で、次にアイソメトリックトレーニング、はい、はい、これはですね、筋肉の長さを変えずに力を発揮するというやつです。さっき言った止めるような、そうですね、ですね。プランク結構なんかやってる人多いですね。多いですね。ここ最近は多分ピラティスとか、ああいう体幹の、ね、いいトレーニングが、日本にもしっかり入ってきて浸透しているせいで、やっぱりああいったグッと固める、ね、そのトレーニング増えてますよね。増えてます、はい、ただですね、これ筋の破壊が、ね、あんまり起きないって言われるんですね、うん、なので出力を上げる分にはいいんですけれども、ね、筋肉痛を起こして筋成分を、ね、太くするというところには、うん、なかなかね、行きづらいトレーニング。はい、なので姿勢を維持したりとか、うんうん、あと何ですかね、どうでしょう、力を発揮したりとか、うん、はい、そういった時に、使っていただければいいんじゃないかなと思います、はいはい、そして3つ目、はい、キネティック、アイソキネティックの方ですね、はい、これは、これねできないですよね。そうですね、一応専門の機械、バイオデックスとか、はいはい、そういう専用の機械があると、そのそうなんですよね、ってこうね、同じ速さでどれだけ自分が力をずっと発揮できるかっていうのをやっていく、まあどちらかというと筋の出力チェックみたいな、そうですね、ものでやっていくの で、ね、なかなか一般の方が受けるのはないです、ないです、難しいかなと思います、はい、難しいです。なのでまあ、最初に言った2つですねが主に、皆さんが受けてる体操とか、あとはトレーニングですね、パーソナルトレーナーつけてやってる時に使ってるかと思います。これを上手に組み合わせた方がいいんですけれども、もし意図とですね、まあそのやり方がずれていれば、そこをですねしっかりチェックしてですね、トレーニングしていただければ、いろんな問題が解消するんじゃないかなと思います。これ伝わりましたかね、うん、多分皆さん止めるトレーニングとか、いわゆる動くトレーニングっていう
ので認識していただくとまずはいいかなと思うんですけど、やっぱりこうトレーニング自体のねこう質が良くなってこないと、どうしてもやってることがあれなんでこんなに効果出ないんだろうっていうことになってくるっていうのがありますので、はい、ね、今のようにまず自分がちゃんと今これは、ね、筋肉にダメージを与えて強くなるようなトレーニングなんだなとか、これは今は力を発揮するためにやってることなんだなっていう理解をしながらやっていただくと効果って絶対上がってきますので。そうですね、意識性のね原則ねありますから、意識性の原則か、ね、原則がありますんで、その辺をねよく理解した上でトレーニングやっていただけるといいんじゃないかと思います。はい、ということでちょっとまとまりましたかね。はい、大丈夫です。はい、皆さんぜひですね、基礎ベースの、ね、知識を入れながらトレーニングするとすごく効果上がります。そうですね、一流の、ね、プロスポーツ選手も知識高い人多いですからね。そうですね、はい、なのでご自身の体としっかり向き合ってですね勉強していただきながらトレーニングしていただければと思います。はい、ということで皆さんぜひチャンネル登録していただいて、よかった方はいいねボタン忘れずにお願いします。はい、ではご視聴ありがとうございました。はい、皆さん高齢者体操 TV です。チャンネル登録はお済みでしょうか。山下さん、はい、チャンネル登録ってどうですか。はい、Android の携帯をお持ちの方はですね、そのままもう多分初期設定で Google アカウント作ってるんですけども、iPhone とパソコンの方はですね、自分で Google アカウントを作らなきゃいけないんです。あ、そうなんですね。なのでその方はぜひですね、Google アカウントで検索して登録の方まずやってみてください。それができるとチャンネル登録できますので、まずそちらの方お願いします。お願いします。